まさしです。ナミです。カメムシです。ダイナジックです。無理じゃ無理よということで、はい、今日はメイラはいつも何食ってますか。米。米だな、うん、米と一緒に何を食べれますか。肉ですか、うん、そこがダメなんですよ。おう、今はね、日本はね、欧米の大分に染まってるんですよ。肉とかジャンクフードとか。おう、な、日本は昔は野菜とか魚を食べて健康的だったんですよ。うん、それが今欧米食に変わって、うん、こんなだけどブクブクなってるわけですよ。ってことは今日の企画、俺たちのナンバーワン菓子パン選手権。欧米のことは忘れてください。はい、はい、まずルール説明マネージャーお願いします。はい、今日はそのまずみんなにそれぞれ3個ずつこれがいいんじゃねえかっていうのを用意してもらってます。それでみんなでまず選んでもらってナンバーを決めていきたいと思います。じゃあみんな菓子パンの準備しましょう。はい、よし。はい、ということで、じゃあ一番ナミ、はい、あの自分が選んできたパン紹介していってください。はい、どうぞ。選んできたパンはまず一つ目こちらでございます。薄皮クリームパンでございます。これはですね、思った以上に皮が薄くて中に入ってるクリームがどっさりなんですよ。どっさり、そのまんまですけど。あのね、あんまりパンとか食いすぎますと口がパサパサするんだよ。そういうのもなんかなくなる。で、俺飴の好きだから、うん、割合がいい。なるほどね。はい、続きましてこちらでございます。ホワイトスティックミルククリームでございます。これは甘すぎない。甘いの好きだ。甘いの好きなんだけど、あのしつこい甘さじゃない、程よい甘さで、うん、全部もうスルスルって食っちゃう。なるほど、なるほど。やつ、はい、じゃあ3つ目。3つ目ですか、うん、ランチパック。ランチパック卵。そう、浦さん何て書いてますか。こっからよく見えるな、うん、これ調理パンって書いてます。菓子パンじゃないじゃないですか。菓子パン買ってこいって言ったらいいんだよ。ふざけてんな。もういい加減丸潰しやないか。ふざけるのもいい加減にしましょう。ナミさん、俺の勝手な独断と偏見なんですけど、うん、よくスーパー、はい、ごめんなさい。ってことはナミネタ2種類ですね。2種類ですね。はい、多数決でみんなで選びたいと思うので、はい、進行よろしく。はい、では最初ホワイトスティックがいいと思う方。はいはいはい、ということでホワイトスティック決勝進出おめでとう。はい、じゃあ2番手、はい、今買ってきたパンを。カメムシです。おい、カメムシ。なんで手に怒ってるんですか。じゃあ僕の紹介するパンは1つ目、はい、これです。まさかのナミさんと被っちゃったんですけど、うん、まあこれ理由があるんですけど、うん、僕本当はこれのチョコが欲しかったんですけど売り切れだったんで、まあクリームパン探せや。やっぱこの5つに分かれてるじゃないですか、うん、だから小分けにして食べれる、これが一番いい。で、今食べ頃だと思うんですけど、コロネ。コロネ、まあバレンタイン近いじゃないですか。チョコも入ってパンも食べれる季節にぴったりで、今の時期これを食べるコロネ。はい、3つ目、まさかのこれも被っちゃって。おめえら本当にわかんねえ。まあ、でもせめていちごジャムとかさ。でもやっぱ自分の好きな味選んじゃったっすね。だから菓子パンじゃねえんだよ。カメムシが選んだパンはもうコロネでいいっすか。コロネで、決勝進出で。はい、いいですか。はい、いいです。はい、ありがとうございます。マネージャーが選んできたパンということで、ちぎれるミルクフランス、このもちとチョコパン、クリーミーホイップってデニッシュやったけど、全部売れ筋ってくれ。そうそうそう、マネージャー筋したのじゃん。全部全部。これも今日は何、もう一人解明筋太郎やべえろ。筋太郎結構つまん。笑いすぎだからだろ。だってじゃあいいと思うのを指さしてください。せーの、ドン。おお、マジ。じゃあ、筋太郎のパンはこれ仕事で推しで、はい、うん、もっちチョコパン、これで、はい、です。筋太郎、私が買ってきたパン一つ目はこちらです。北海道、うわーこれ、はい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 、チーズ蒸しケーキ。ケーキね。
これあれちょっとちょっとこれはパンダっすか。パンダ何もう一回後ろちゃんと言うの。和製菓子。菓子や和製菓子パンだからパンだけどパンダおもつさんって書いてあるの。おもつさん、うん、ケーキ。いや、おめえらに合わせてやったね。銀目銀目、こちらです。あーそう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 、私たちでおなじみのこれ、水曜日と土曜日でしか売ってないの。確かに、三品目、これはもう、もう菓子パンの中の菓子パン、もう糖分の中の糖、アンパンマンの中のアン。アンコイラ。はい。あこれがめっちゃうまいな。うん、分かる。これと言ったら、うん、この組み合わせ最強。チョコバターサンドがいいと思った人。はい。じゃあ、アンドーナツがいいと思った人。はい。はい。ということは、私のパンはアンドーナツ決勝進出です。おはようございます。おはようございます。おっはい、じゃあ一番を決めていきたいと思います。全員で指差しましょう。せーの。もちパン。お、2-2に分かれた。ですね、2-2ですね、うん。パンが2票ずつで分かれてしまったので、うん、どうするっすか、リーダー。今日にした結果、全然決まらないってことで。だな。勝敗を決めた時のダタチルール、今年度から取り入れました。早飲みです。何飲むの？なるほど。牛乳。代表者が一つ出で早く飲んで買ったやつが真のナンバーワン菓子パンだと。なるほど、うん、乾杯して用意した後でとくれればまあいいうんじゃあまず乾杯乾杯はい、はい、乾杯はいじゃあ用意スタート。おっマジか。結果発表。俺たちのナンバーワン菓子パンはもっちチョコパン。だからなんだろうな話なんだけど、俺たちのナンバーワンはこのもっちチョコパンってことで、スジ太郎一押しのパン。おいおいマネージャーですね。マネージャー出すマネージャー。スジ太郎のおすすめしてるんで食べてみてください。ちなみにこちらアンパンマンの中のあんも美味しいんでぜひ食べてください。ではマンス